分クリシュナプラサドさん。タイトルは留学生活です。お願いします。皆さんこんにちは。留学は自分の国から勉強のためにいろいろな外国へ行くことです。最近留学する人がだんだん増えています。留学するのは簡単だと思いますが、その後生活にどのぐらい調整しているかどうか大切なことです。留学生たちは外国へ来たばかりの時、生活に向けてそんなに満足していません。最初には留学生たちが勉強するのは韓国の言葉です。留学生たちは留学する前に自分の国で韓国の言葉を勉強したのに、留学したら研究言語は十分ではありません。留学生たちとその国の人々は話すときに違う発音は違うので分かりにくいです。それから留学生活するため仕事は次のことが大切です。日本で仕事を紹介してもらいます。学校の先生や友達から紹介してもらって仕事をします。しかし留学生たちは1週間28時間以上働けません。日本の物価、家賃、ガス、電気代など高いので、1週間28時間働いてもらった給料で生活するのは全然足りません。大体留学生たちは自分の国からお金を送ってもらって生活をしています。しかしいろいろな国の留学生たちと一緒に勉強したりパーティーをしたり、それから旅行したり楽しくなります。他の国の留学生たちと話してその国のことが少し分かります。留学生活するのは大変だし、いろいろな問題に直面しますが、自分の将来のため頑張ります。以上です。ありがとうございます。